電子レンジの飛び散った油汚れ、見て見ぬふりをしていませんか？ゴシゴシこするのは面倒ですよね。でももう大丈夫。耐熱容器に水 200ml とお酢かレモン汁を大さじ1杯入れてください。それをレンジで3分加熱するだけ。扉を開けずに10分蒸らしたら、あとは布で拭き取るだけ。蒸気の力で汚れが浮き上がり、スルッと落ちるんです。洗剤いらずで庫内も爽やか。この快感、ぜひ味わってみてください。